はいどうも、ピバです。久しぶりに動画に出すこちらの水槽、我が家にある幅60センチ、高さは25センチ、奥行きは20センチというとてもスリムな60センチ水槽なんですが、前回動画に出したのは10月の21日、ポゴステモンデカネンシスという水草紹介の際にちらっとこの水槽が出てきました。なので1ヶ月と1週間ぶりぐらいですかね。結構間が空いちゃったんですけど、以前と比べて何か違うところがあるんですが、わかるでしょうか？ちなみに生態とかは変わってないので、残るは機材。そう、見てわかる通り真ん中にドドーンとヒーターがあって、右側に何か水中モーターらしきものがあって、ここには何か塗水しがちなパーツも見える。そう、この水槽実はグラスカスタム600という水槽内に引っ掛けるフィルターを使っていたんですが、現在はこの水槽にセットでついてきた外掛けフィルターを使っています。この構成にして早1ヶ月ぐらい経っているんですが、水草たちは順調、魚たちも順調、何も問題もなく順調に管理できています。今回の動画ではこの水槽の現在の状態と、なぜグラスカスタムをやめたのか、そしてなぜ外掛けフィルターで運用しているのか、そのあたり雑談チックに紹介していきたいと思います。まずはなぜグラスカスタム600を使うのをやめたのか、その理由をご紹介します。グラスカスタム600をフォーカスした動画は10月15日に出した水温高すぎ問題という動画、これが一番新しいグラスカスタム600の動画です。その動画ではこのグラスカスタム600に推奨されるヒーター入れるとなんかやたら水温高くないっていう問題、これを紹介した動画だったんですが、その動画の結論的には水晶ヒーターだと水温高くなっちゃうので、サーモスタット付きのセンサーが別になっているセパレートタイプのヒーター、これを使うことで解決をしました。コメント欄ではうちも同じ状態ですとか、グラスカスタム600のディフューザー、これをつけたままにすると水温が安定しますよとか、そういった改善するコメントもいただきました。あとジェックスさんの担当に話を聞く機会があったという方もいらっしゃって、その方の話だと問題なく使えるよと言われたそうです。ちょっとここら辺はね、謎が多い、一個人では解明しづらいレベルの話なので、この水温高すぎ問題については特に触れないようにします。うちの環境でグラスカスタム600を使うのをやめた一番大きな理由は、やっぱり水槽内にフィルターが入ってしまうので、その分奥行きが狭まっちゃうこと。特にこの水槽は奥行きが20センチというかなりスリムな水槽なんですけど、その中で後ろの5センチぐらいをグラスカスタム600で取られちゃうので、その下にある水草とかはほとんど成長しません。これが一番ネックでしたね。一応この水槽は水草水槽ということでやっているので、設置前から分かってはいたんですけど、実際に影になる部分は水草が育たなかったので、これがグラスカスタム600をやめた一番大きな理由になります。ちなみにグラスカスタム600のろ過能力について、この水槽は水量が26リットルなんですけど、このぐらいであれば全然問題はありませんでした。僕自身はこの水槽にしか設置してないので、60センチ規格水槽に設置した際の詳細については分かりません。この水槽に設置する場合でも水草水槽じゃなければ普通に使い続けてたかなと思います。続いて、なんで外掛けフィルターを使っているのか。水草水槽をやるんだったら外部フィルター一択じゃないかと思われるかもしれないんですが、今回はこのアクアリスタの水槽にセットだったこちらジェックスアクアリスタスリムフィルタープロ M、 これを使ってこういった水槽と外掛けフィルターがセットになっている、いわゆるセット水槽、これで水草水槽が維持できるのかを検証するためにあえて外掛けフィルターを使っています。とはいえこの水槽 CO2 添加もしてるし、 LED ライトも結構明るめのものを使っているので、ちょっと検証としては成り立たないかなと思ってなかなか動画にできずにいます。何よりこの水槽がゼロから外掛けフィルターで育てたわけではないので、検証としては成立しなさそうですね。セット水槽を使って水草水槽を管理できるかっていうのはまた別の機会にやりたいと思います。そんな感じで外掛けフィルターを使っているんですが、現状 CO2 添加をしている状態だと水草育成は問題なくできています。生態の数もそんなに多くないので、ろ過能力としても問題はなさそうです。ではそのままの流れで水草の状態について見ていきます。10
実はこの水槽消えてしまった水草もあるので、いろいろ植栽エリアを変更しながら維持管理をしています。それは流れで紹介するとして、まず一番左にあるのはアルテルナンテラレインキーミニ。こちらはちょっと株数を増やしてボリュームを持たせています。今はエビとかオトシンが葉っぱの苔を食べてるのか、葉っぱごと食べているのかちょっとわかんないんですけど、たくさん苔取り生態がくっついています。そしてその後ろにあるのがロタラインレイ。こちらは長らく日陰になってたせいか、ちょっと成長が鈍いですね。一応まっすぐと綺麗な葉っぱは展開しているので、今後に期待です。適宜カットして差し戻ししながらボリュームを増やせたらなと思います。そしてだいぶ調子よく伸びてるのがフォゴステモンヘルフェリ。ちょっと苔ついちゃってるので輪郭ぼやっとしてるんですけど、これは株数が増えてはいないんですけど、ボリュームがアップしてますね。根もしっかり張ってるので、このまま順調に成長してくれそうです。そしてこの水槽で1、2を争う成長っぷりなのがストロギネレペンス。こちらは本当にボリュームアップして、実はもう1箇所植栽エリアがあるんですけど、そちらもボリュームアップしています。育てやすい水草だとは聞いていたんですが、本当に簡単に大きくなってくれて、手がかからなくて綺麗な水草だと思います。そしてその後ろにあるのはグリーンロタラ。これが若干厄介ですね。というのもまっすぐ伸びてくれたらいいんですけど、途中から示し合わせたかのように直角に曲がって、なんか水面に対して平行に伸びるんですよね。これはライトが明るすぎるのか、もしくは性格ひねくれてるのか、今気泡がついたからちょっと上がってるんですけど、本当にパッツン前髪かっていうぐらいビシッと同じ高さで腰がぐにゃっと折れ曲がりました。そして横に伸び始めると根を下ろし始めるんですよね。これが厄介すぎる。こうなってくると葉っぱも上側に寄っちゃうし、反対から根は伸ばし放題だし、カットした後に差し戻しにも使えないんですよね。こうなるまでほっといた自分が悪いんですけど、グリーンロタラなかなかひねくれてるなと思います。そして後ろのモサモサしてるのはブリクサショートリーフ。こちらは若干成長止まってるかなって感じがします。ただ今までグラスカスタム600の影になっていたのと、今もヒーターの影に若干入っちゃってるので、それを差し引けば状態としては問題ないのかなと思います。今後成長する姿が楽しみです。そしてもう1箇所のストロギネレペンスの後ろにセイロンロタラ。こちらもグリーンロタラと同じく若干ひねくれてるんですよね。しかもかなり低い位置で腰を折り始めたので、これ制御が難しいな。若干茎も細めなので状態がそんなに良くないのかもしれません。ただ葉っぱとか見る限りすごい綺麗なので、このまま様子を見てなんとかキープしたいなと思います。こちらの赤い水草はロタラレディッシュ。グリーンロタラ、セイロンロタラと比べてこのロタラはまっすぐ伸びてくれてます。こんな感じで素直に伸びてくれると非常に管理もしやすい。しかもこのロタラレディッシュはカットしてもちゃんと新芽出してくれるし、差し戻してもしっかり伸びてくれます。この水槽では結構調子のいい方ですね。水草水槽に彩り加えたい人はこのロタラレディッシュおすすめですね。そしてその後ろ側に回り込むように植栽エリアを移動したのがフォゴステモンデカネンシス。これは前回動画にも出した通り、初心者さんにもおすすめしやすい水草ということで、とっても増えやすい、しかもボリュームがあって綺麗。現在もカットしたところから新しい芽が2つ3つと増え始めているので、本当にボリュームの出しやすい水草かなと思います。この水草については前回動画出してますので、気になる人は下の動画説明欄からチェックしてみてください。さあ、そして消えた水草なんですけど、ここに植えてあったガイアナドワーフミリオ、一時期成長する兆しを見せたんですけど、残念ながら溶けて消えました。小型のミリオフィラムということでしっかり成長した姿見たかったんですけど、結局見れずじまいでしたね。そしてこのロタラレディッシュがここに移動する前、ここにはオレンジミリオフィラムが植えられていました。これも途中まで調子良かったんですけど、ある日全然成長しなくなって溶け始めました。つまりこの水槽では2種類植えてたミリオフィラム両方とも溶けて消えたということになります。そんなわけで現在この水槽はアルテルナンテラレインキーミニとロタラインレイ、フォゴステモンヘルフェリー、ストロギネレペンス、グリーンロタラ、ブリクサショートリーフ、セイロンロタラ、ロタラレディッシュ、フォゴステモンデカネンシス、9種類の有形草が植えられている有形草オンリーの水草水槽となっています。
そして最近この水槽に液肥を添加しています。添加しているのはトロピカさんのプラントケア。日本での連絡先は上畑さんとなっていて、これは上畑の緑液って言った方が有名なのかもしれません。ちなみに緑と茶色があって、茶色の方にはリンと窒素が含まれていない。これらがあると苔が発生しやすくなるっていうことなんですけど、水草もりもり水槽にはこっちの緑でいいみたいなことを聞いたので、今回はこちら緑を購入しました。多分おとなしく茶色買っとけっていう話なんでしょうけど、今回茶色売り切れてたんですよね。多少苔生えてもいいのでこちらの緑にしてしまいました。こちらの添加量は週に5プッシュなので2日に1プッシュぐらいですかね。ちょっとこれね、振るとノズルから液が飛び散るんですよね。この緑色の液、服とかについたら嫌なのでノズルの先端を押さえて振りましょう。指についたのはね、洗い流せばいい。では1プッシュ。ちゃんと効いてくれるかな。まだ添加し始めて間もないので、水草元気になってくれると嬉しいですね。というわけで今回は約1ヶ月ぶりに60センチスリム水槽の有形層オンリーの水草水槽をご紹介しました。これまで使っていたグラスカスタム600は紹介した通りの理由でやめてしまって、現在は外掛けフィルターを使っています。ぶっちゃけこの外掛けフィルターもそのうちやめてしまうかもしれないんですけど、今のところ特に不都合もないので、このまま様子を見たいと思います。新たに液肥も添加を始めたので、このあたり水草の成長につながればいいなと思います。今後またこの水槽については経過を追っていくので、もしよければチャンネル登録をして一緒に様子を見守っていただけると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。